俺さ、今回だからメイムさんを調べていて思ったんですよ。何ですか？インターネットって何でもあるようだけど、意外とソースって少ないよね。そうっすか。そうっすね。そうだね。せめてソースねとこう納得してほしかったね。そうっすね。最終的にさ、ウィキペディアをソースにしているものって多いね。ああ、それはありますね。なんかこうブログとかに詳しそうに書いてあって、一番下に括弧ウィキペディアから抜粋とか書いてあるのもあるしね。だし、いやもうそのまんま、いろんな物事を調べるサイトとか、もうウィキペディアのやつをそのまんまこう貼り付けてるのがあって、だからね、メイムさんって確かに有名なのよね。村山さんも知ってるし、僕も知ってるし、石森章太郎さんのね、石森章太郎さんの作品もたくさんコミカライズされていて、作品数も多いので、いやもっと載ってるだろうと思ったんですよ、プロフィールも含めて。だけどね、返ってくる答えはね、全部ね、ウィキペディア初なんですよ。そう。そうなの。それ以上の、中身がね、なかなか出てこないんです。1963年の生まれで、神奈川ご出身で、大阪芸大を卒業中、あ、在学中に商業誌にデビューなさっていて、ほうほう。芸大なんですよ、大阪芸大で。奥様が漫画家の佐々木美鈴さんで、お漫画家の勝明さんが大学時代、大阪芸大時代の同級生だとあいうことが、どこ行ったって出るんですよ。でそれ以外、普通なんかいろんな他の方がお書きになったものがこうインターネット上で見えたりするじゃないですか。これだけのベテランですから、私より年上、もう多分今度50歳におなりになるのかな、63歳ですからね、の方なのに意外と出てこないんですよ。はい。でも今、キカラジツイッターはでね、お友達のご主人だっていうのがあっい。ねえ。だからそうなんです。でも昔の漫画家さんってでもそういうとこあったよね。なんか謎めいていてさ、出版社も他の出版社から取られたくないから絶対その人の住所明かさないとかっていうこう情報とかあるじゃないですか。住所とかは結構昔の漫画家さんとか小説家さんは書いてありましたよ。結構雑誌とかに。住ほら、所？だから田舎から出てきた少年が先生の家を訪ねたりとかファあっンレたターのをは、ここに送ろうとかですか？あ、そうですか。だからそれは住所が明かされてたからですよ。で、いろんな、だからなんとか作家協会とか、年あ鑑みたいなのあ、ございましでたな。住所録みたいなのがあったりとかしましたよ、結構。ああ、ありましたね。芸能人もありましたですもんね、住所ね。そうですね。とはいえ、なかなかそういう作家さんの横顔も含めたものっていうのはね、特集がされない限りは。あとはね、やっぱり漫画家とか作家っていうのは作品で語るべきであって、作者そのものが前に出るべきではないという考え方も根強くあったと思いますね、かつそうてではすね。ね。だ逆に最近の、ね、作家さんの方が、ブログでいろんな情報を発信したりとか積極的になさってますからね、ツイッターも含めてね。まあ、趣味としてね、やってらっしゃる方も多いし。そうですよね。だからもうどこ行ったってこのウィキペディアに書かれているところからのこう引用なんですよね。今時でも珍しいですよね。はツイッターとかはされてないんですかね、メイムさんね。い。ないみたいです。はい。いや、もしかしたらそういうお名前でない形でね、なさっている可能性はありますが、少なくとも僕は見つけることはできませんでしたし、読むことはできませんでした。で、だからそういう特にね、初期の作品に関してのところの言及というものがほとんどなかったですね。だからまあもう自分がもう見たまんまで、感じたまんまで言うというそれだけのお話なんですよね。姉妹さんもそうなんですよね。この人本当路上生活しててどこいるかわからないというような時代もたくさんあったみたいで、でもやっぱりいいものをお書きになってますな、姉妹さんにしてもメイムさんにしてもね、素晴らしい。やっぱ一つ言えるのはね、やっぱりウィキペディア情報、ネットもそうなのかもしれないけれども、うまくまとまんないな。自分が一番詳しいなってものが結構あるなという話ですね。なんか、ええーっていうね。とは言ってもやっぱり見ますしね、出てくるしね、まず検索結果で出てくるのはウィキペディア情報ですから、それが本当に確かなのかどうかっていう確認する作業は当然必要にはなってはきますけどね。自分、どなたかがね、村山斉とか林田茂和もウィキペディアに項目を
作ってくださってるわけなんですけれども、はい、微妙に違ってたりするところが ねありますからね。違うんだよ ね。で基本もう編集方針知りませんけど、基本本人はしちゃいけないでしょ、関わっちゃいけないでしょ。そういうものなのかなと思ってましたけどね。で更新するときに誰が更新したっていうのを最近はちゃんと明示しなきゃいけないんじゃなかったかな。あでもね、僕がね、いやそれ違うよねってもう何年も前に指摘したのはどなたかは知らないけど修正をしてくださってましたね。それはなくなっていたような気がしますね。はい、安住くんもそんなこと言ってましたね。あれやっぱりこう誰が書いたかがわからないっていうことも多いし、どこからの引用なのかが明示されない場合もありますよね。で引用元をはっきり明示してくださいってい こう注意書きが施されていたりとかする文章もあるでしょ。だそういう、まあ、いわば話半分的なね目で見ているといいんでしょうけど、まあ使い方ですよね。まあ、あとはですね、基本的にはボランティアでね皆さんお書きになっていることですので、まあそこをきちんとね抑えて、なんかこう販売されて、買っているような情報ではないので、まあ、ボランティアの皆さんが知恵を出し合って運営している、項目が増え続けているものなので、まあ、そこはねボランティアの皆さんがされているものなんだからという見方をしなきゃいけないということでしょうね。だから一つの知、知るという意味のね知のアーカイブとしては、まあものすごいデータ量ですよね。十数年前だったら考えられないですよね。我々は自由にパッと検索できる図書館みたいなものを持ってるってことですから、今の現代人はね。まあね、巨大な百科事典があるんですよね、まあ、正しいかどうかは別としてですよ。前は大きい図書館行って調べるか、つまり本で持って調べるしかなかったのよね。それがそうじゃなくなっているというのは本当に大きな違いですよね。調べ物の取っかかりとしては本当に素晴らしいですね。ですよね。本当にあの責任ある情報ということになると、やっぱり自分自身がね、手足動かして汗をかいて調べないと獲得できないとは思いますけれども、ちょっと見たいなという時は大変便利ですね。リサーチの取っかかりとかね、まあ便利ですよね。でもなんかね、本当それでもって自分の、まあ、まさに村山さん言ったんだけど、自分の足とか目で確かめる作業を怠ってしまうとやっぱこうはいけませんな。見に行ってみると、まあ、百聞は一見にしかずってね昔の人は言いましたけれども、実際によくありますからね。行ってみたら あらっていうことはね、いろんなシチュエーションでねありますよね。行ってみたら、手に取ってみたら、聞いてみたら、あらっていうね。それはだからやっぱり僕ら二十何年前に会社入った時に口を酸っぱくして言われましたもんね。自分で見たものをちゃんと記事にしなさいってことを言われましたもんね。やっぱりなんかどっか誰かの目線フィルターを通ってるってことは、何らかの加工なりトリミングなり強調なりが行われているわけでね、そのものズバリのね対象とはやっぱりちょっと違うものになっていますからね。そうなんですよね、まあテレビではフィクションとノンフィクションがありますけれども、たとえノンフィクションであっても作り手のね、意思がそこに必ず入っていますからね。編集という作業がね、それは大事にしなきゃいけませんわね。それは絶対忘れちゃいけないよね。これだけインターネット発達してもね。そこですよね。参りましょうか。はい。聞かせられないラジオ第247回、長崎佐賀は2014年1月4日土曜日放送です。再放送は1月5日日曜日、岩手放送は1月11日土曜日、北陸放送は1月12日日曜日です。聞かせられないラジオ。聞かせられない。聞かせられないラジオ。聞こえないラジオじゃないよね。聞かせられないラジオ。聞かせられません。聞かせられないラジオ。
NBC 長崎放送アナウンサー林田茂和です。村山仁志です。聞かせられないラジオです。極めてオタク、オーバーフォーティーのオタクな男2人がサブカルチャーをディープに語り合います。そうよ、こんな話簡単には聞かせられません。聞かせられないって林田さん言っているのに。はい。暇なお店の店長さんというラジオネームの方からねぎらいのメッセージを頂戴してしまいました。はい、はい。2013年の年末にお寄せいただいたメッセージですが、今頃ご紹介することをお許しくださいませ。聞かせられないラジオは毎週土曜日の4時から楽しく拝聴させていただいております。拝聴ですか。拝聴です。ということは、まあ、長崎の聞かラジエリートの方ということになりますね。はい。私がグッときた漫画はビッグコミックスピリッツのプラモ男子とプリチー女子3巻の宇宙世紀0024話の47ページ。それでも男ですか、軟弱者ってガンダムのヒロインセーラマスの真似をするキャバ嬢のセーラなりますさんにグッときました。はいはい。私もエスキャラのセーラなりますさんに軟弱者って言われたいです。はい。この、 あのプラモ男子とプリチー女子はお読みになったことは読んだことないですが、非常にあの興味深いです ね。今ちょっと話題になってるんですけれどもね、あのまあなんていうか、私や林田さん、まあ、あるいはキカラジをねお聞きのプラモファンの皆さんが読むと、なんかこうね、ああ分かるっていうか、こう身につまされるような、そういうストーリーの連続でございます、ね、グッときますか。グッとくるような何なのかと、ね、読んでみてほしいと思います。はい。うん、で話は変わりますが、はい、お二人はバンダイの2013年最後の目玉商品 MG サザビーバー KA は購入なされましたか。私は箱のデカさとずっしりとした重さにビビりながら購入しました。 お体に気をつけて楽しい番組を続けてください。お忙しいと思いますが、ということでありがとうございます。 MG というとマスターグレード100分の1スケールの大きめのプラモデルでございますけれどもね、サザビー逆襲のシャアに出てきたシャアの最後のモビルスーツですよね。大変美しい機体でございますね。真っ赤っかのですね、はい、ザリガニが巨大化したみたいなんですね、はい。よく作例で上手にお作りになっている方が写真をね、いろんなウェブサイトでアップされてますな。非常に複雑なラインのモビルスーツでございまして、作り甲斐のあるものでございますね。作るだけでも、素組みするだけでも大変ねっていう感じの、これがですねバー KA ということで、もともと MG サザビーというのは出てたんですけれども、加藤木はじめさんがデザインをリニューアルしたバージョンとして新たに、まあ、あの発売されたということで、お値段もすごいですよ。9450円。おお、なかなか大人価格ですね。大人価格ですよね。普通の MG がこう3個ぐらい買えてしまうというですね。お、まあ、ファンの方もびっくりするぐらいボックスが大きいということですね。大きいですね。これを買ったのかと聞かれましたが、林田さんどうなんですか。僕はもうこのところもうこう2年間ぐらいはもうプラモデル買ってませんな。山積みされた状態で止まってますな。私もでございまして、ヤマトが最後かな。あのね、なんかこう今いけないなと思うんですけれども、根を詰める作業というのがね、目がちょっとね視力が落ちてきたこともあって、ちょっと億劫になってきましてですね。はい、よくわかります。わかります。わかりますか。はい。最近作ったのはね、夏にね、あ、そうそう、電撃ホビーマガジンのキカラジコラムに載せようと思って144分の1のグフの旧キット、はい、あれを作ったんですよ。300円の、あれが最後ですね。あれは大変目に優しかった。ああ、そうですか。もうそれなんかもう村山さんクラスになると目つぶってたってシュッシュッシュッとできちゃうでしょ。当たり前じゃん。手触りだけで完成できちゃうでしょ。うん、あ、首逆につけてたみたいなやつ。やめてください。やめてください。そうですか。私もだからもうメガネ外して生活する時間の方が長くなりましたもん。見えなくってもう本当に。はあ、いわゆるあの老眼なんですよ。あの近視用のメガネをかけてると煩わしい。そうなんです。むしろこう原稿を見たりとかいう作業はですね、メガネ外した方がよく見えるんですよ最近。はい、そうですか。そうなんです。メガネ外すと遠くが見えないんですよ今度は。うわ、なんてこったい。大変でしょ。だから近くを見るのか遠くを見るのかで使い分けております。寂しい話になってきましたが、オーバー40のお話をねお送りしてまいりました。今日も頑張ってまいりましょう。聞かせられないラジオ、この番組は NBC 長崎放送キーステーションに IBC 岩手放送、 MRO 北陸放送、そして NBC ラジオ佐賀、以上4局ネットでお送りします。全く聞
かせられないラジオで。そちもよくよく聞かせられないラジオよの。お代官様こそ聞かせられないラジオ。そっちこそ聞かせられないラジオ。今週のテーマはこのカットにグッときた8でございます。8です。8です。ラジオネームオレンジさんです。はい、こんにちは。こんにちは。いつも楽しく拝聴しています。拝聴ですか。拝聴です。私もこのカットにグッときたのテーマに投稿をしてみます。私がグッときたのは花と夢コミックス和田真嗣さんのアスカ再びの中の104ページ右上のコマです。自然に借りた力で悪と戦う超少女アスカのシリーズ2作目クライマックス。アスカの思い人に対し敵の超能力が効かないという場面なんですが、アスカと相思相愛の場合、自然はその相手にも力を貸してくれるという前提があるので、アスカは彼への自分への思いに気づくんですね。アスカは自然から超自然的能力を借りて戦っている、ね、で自分と相思相愛の相手はその人にも自然が味方をしてくれる。ほうほうほう。で、彼に対して敵の攻撃が通じない、あ、彼と私は相思相愛だったのねということが分かる、うん、しかし嬉しいはずなのに自分の過酷な戦いに巻き込んでしまう思いがその後のアスカを苦しめることになるんです。大学生の頃たまたま読んだこの話にすっかりハマって、初めて全シリーズを集めた作品ですと、ね、和田真嗣さんはですね、スケバンデカ、超少女アスカ、ピグマリオン、ね、たくさん代表作のある方でございますね。好きなんですよね、和田真嗣さんね。影響を受けた作家さんの一人ですよ ね。前もね、和田さんの作品随分取り上げてましたもんね。そうですね、やっぱり花と夢を代表する男性作家の一人ですよね、うん、柴田和弘さんとかね、柴田正弘さん、ごめんなさい、柴田正弘さんね、ありましたが、あ、最後に2行。話は変わりますが、アップルで時々見かける村山さんの悪徳業者の完成度の高さに夫婦で惚れ惚れしています。楽しみにしています。あ、あの再現ビデオですか。再現ビデオ、あのこういうのに気をつけましょう的な啓発的な VTR の中で寸劇をねされてますな。この間テレビショッピングとかやりましたけど、いや奥さんクマ買わんですかみたいな、ね、そんなキャラクター、うん、いやもう今だこの包丁普段だったら98万円のところが9800円とか言ってね、買うでしょ林田さん。いや絶対騙されませんそういうタイプの人には。というのが時々ね、ええ、テレビに出てますけどね。出てますね最近ね、ちらちら見てますよ。まあ生温かい目で見ていただければなと思いますね。そうですか、はい、ラジオネーム戸田勝ドレンさん、はい、来ましたよ漫画家の方から。またね、いつも楽しく拝聴しております。拝聴ですか。拝聴です。このカットにグッときたですが、私がグッときたのは永井豪先生の今更取り上げるまでもないほどの不朽の名作デビルマンです。お、デビルマンはお二人目ですね。しかもお二人ともプロのクリエイターの方ですね。1983年に復刻された愛蔵版第2週魔獣人面編、はい、もうこの書き方をしているというのは、デビルマンってこれまで何度も愛蔵版が出ていますので、何年バージョンって言わないと確かにページ数が合いませんよね、はい、不動明の元を訪ねてきたさっちゃんという女の子が帰りの新幹線の中で車掌の体を乗っ取った悪魔人面に襲われます。怒りに震える明の前に姿を現した人面、その背中には人面に食べられたたくさんの人間の顔、顔、そしてその中にあのさっちゃんの顔も。デビルマンに変身する不動明、しかし人面の背中の顔はまだ生きています。奴を攻撃すれば背中のさっちゃんも死んでしまう。それを計算した人面は両手足からジェットを噴射し背中からデビルマンに迫ります。その緊迫した場面で見つけてしまったんです。団長をお分かりになるでしょうかということでですね。団長、はい、写真よく団長の際にはお取り替えいたしますの団長でございますか。はい、
資料を送ってきていただきました、ね、乱世の乱に一丁上がりの丁で乱丁でございますけれどもね、はい、人面が猛スピードで飛んでくるド迫力に圧倒され、パッと見気づかないかもしれませんが見開きが左右逆になってるんです。なんとはこのまんまでもでも十分通用するような感じしますけどね。まあ、まあ前後がね分かりませんから、この見開きのページだけを今見ているのでちょっと判断難しいんですけど、あそうなんだ、ね、そんでねデビルマンが大好きで何度も穴が開くほど繰り返し読んだっていう友人に見せたら、うわー知らなかったーと、はい、思わずグッとガッツポーズをしました。そのグッとですか、はい、このカットにグッときたっていうテーマですから、ね、グッときたね、復刻版だけのミスかもしれませんが、デビルマンをお持ちの方はご確認くださいと、はい、あそうか、まあ、村山さんおっしゃった通り何度も刊行されているのでそのバージョンの中での間違いだったのかもしれません ね私もちょっとデビルマン押し入れの奥にあるので確かめられなかったんですけれども、どうなんでしょう。でもなんかこれはこれで通用しますよね。いやでも ねこれ見てると、うん、ほらここ吹き出しがある横のところにマージンが取ってあるのが、うんうん、ちょっと不自然ですもんね。これ左側が切れてもいいよっていうようなマージンの取り方をしてるし、これが右側が切れてもいいよっていうマージンの取り方をしてて、うんうん、切れちゃいけないところが端っこにありますもんね。そうで、あのね人面のジェット噴射がね確かにこう左側のページの左端の続きが右のページの右端にまああるのかなというのを言われてみると思いますよ ね絵の流れから言ってもここにこう来るとそのままつながるんですね。なるほど。でもなんかね、まあ、まあこのページしか今ね見てないんだけれども、なんかこれはこれでこういう効果なのかなというね、上半分右ページ左ページ一緒に見て次に下半分右ページ左ページを一緒に見ればなんかそれはそれで通じちゃうような気もしますけどね、ここだけ見るとね、うん、いやでも確かにまあ村山さんが言った通りこれが右左につながってる絵だということを考えるとやっぱりこれ乱調ですな。これとかあれとか言ってますが皆さんお手元のデビルマンで確認してください。はい。追伸永井豪先生並びにデビルマンファンの皆様、しょうもないグッときた話で申し訳ありません。もちろんこの乱調で作品の素晴らしさが失われるものではありません。今でも読み返すと心が震える名作ですと。なるほどね。デビルマンはね本当に多くの影響をね与え続けている作品だと思いますね。まあ、私はもう子供の頃のトラウマですけれどもね、デビルマンね、確かに人面もひどい話だった、本当にひどい話だった、林田さんが苦手な部類のねお話でございますね。だけど最近さ、そういうこうグロテスクな表現の漫画がちょっとこの1年ぐらい増えてる気がしませんか。うん、人が人を食べちゃったりとか、あなんかグロテスクにこう死体が損壊しちゃうとかいう表現のものが少し増えてる傾向があるような気がするんですよね。最近の漫画家でね行くとこまで行っちゃってるなっていう作品はアジンっていうのがありまして、アジアの和に人と書いてアジン、あのデビルマン的テーマの作品なんですけれどもね、自分自身気づかずに暮らしている人ではない存在というのが地球上のあちこちに紛れ込んでるんです。ものすごく少ない数、うん、で不死身の体なんです。その人は、殺しても死なない、再生をする、だけど痛みは感じるわけですよ、うん、で、そのアジンの、能力を解き明かして、まあ、不老不死につなげたりとか、あるいは、軍事的な、ね、再利用を考えたりとか、まあ、いろんな思惑が人間にはあるわけで、で、ある日日本のある平凡な、まあ、天才肌ではあるんですけれども少年がアジンであるということがふと、まあ、ひょんなことから分かってしまって、で彼は追われる立場になるという話なんですけれどもね、もうそれがね残酷なシーン目白押しなんです。もう要するにね人体実験を彼はされてしまう、主人公は麻酔なしで、もちろんどこまで切り刻めば死ぬのかなっていう、そういう世界ですよ。いや僕はこの番組の中でもちょっとやっぱりそういう残虐な表現がちょっと苦手でっていう話をしましたよね。だから進撃の巨人ももう一つ苦手なのはそういうところがあるんです、うん、食べちゃいますからね。で今すごく人気じゃないですか、うん、でこの間ねバスに乗ったらとある男性が漫画を
読んでたんです。で満員だったんで僕立ってたんですよ。立ってたらおのずと座って読んでらっしゃる方の漫画が目に入るでしょう。それがねまた残虐なシーンのオンパレードでね、それをこうバスの中でお読みになっているというのが、いやちょっと僕の中では違和感だったんですよね。まあ、ちょっとエッチな漫画とかだったらね、林田さんも嬉しかったんですけど、いや軽くエッチなシーンも入ってるんですよ。でも軽く入ってた、軽く入ってるんですよ。エッチなシーンも入ってるし結構残虐なシーンも入ってるっていう漫画を一生懸命お読みになっていて、いやまあ何を読もうと勝手なんですよ、勝手なんだけど僕立っててねそれが目に入って結構ショックだったんですよ。その残虐なシーンが増えているっていう、残虐な漫画が増えている、まあ、あの昔からあったと思うんですよ。そうですね。まあ、あのアジンのルーツっていうのは僕はあのデビルマンにあると思ってるんですが、もう一つですね、私の敬愛する平井和正さんのウルフガイシリーズというですね大人気作品がありまして、まあ、最近も漫画化されたりしてるんですけれども、あのウルフガイ、まあ、狼男ですよね。主人公はいわゆる特殊能力を持った、満月になると不死身の能力を持ち狼にすら変身することができるというね、犬神明という人が主人公なんですが、やっぱひどい目に遭うんですよ、うん、ひどい目に遭うんだけれども、作者の平井和正さんに言わせると、あまりはストーリーの中にも出てくるんですけれども、そういう力を持っているということは、そういう力を生かす、あるいはその力を使って生き延びる、運命を切り開く、そのためにその力が与えられてるんだという発想なんですよね、うん、だから大きな力を持っている、不死身の力を持っている人はそれこそ死ぬ目に遭うわけですよ。そのウルフガイシリーズの中にもやっぱりその人体実験的なシーンというのはたくさん出てくるんですけれども、だから今あるなんていうのかな、その残虐なシーンがたくさん出てくるというのは、なんかこう一つのね、なんか人間の可能性というか、どこまで人というのは、なんていうのかな、人間の限界っていうのがどこまであるのかなっていうのを、その漫画の中で、あるいは小説の中でこう試してるみたいなところがあるのかもしれないなという、この閉塞された社会の中で、ね、よくほらちっちゃい子がね、走るのが好き、ジャンプするのが好きっていうのあるじゃないですか。あれはちょっとお医者さんに聞いたことがあるんですけれども、走ったりジャンプしたり、とにかくそういうアクティブなのは、自分自身がどこまでそれができるのかを子供っていうのは無意識のうちに試してるっていうんですね。ジャンプするのはどこまで自分が飛び上がることができるのか、走るっていうのはどれだけのスピードで走ることができるのか、で転んでしまったらどうなるのか、転ばないようにはどうするのかっていうのをね、なんかこう無意識のうちに試しているのが子供なんだって。だから子供っていうのはアクティブで飛んだり走ったりしてるんだけど、でも今の世の中っていうのはなかなかね、そのバブルも弾けて、どんどん経済も縮小して、人間がこうやりたいことができない中で、自由にこう暮らせない中で、なんかこう創作活動の中ではその発散、昔だったらこう発散できたり、実際にやってみてなんかその感覚的なものを測ることができていたものが測れなくなって、なんか押し込められた鬱屈したものが漫画に出てきてるのかなっていう、そういう感じがちょっとしてますね。なんかうまくまとまってなかったですか。なんかこう枠をはみ出しちゃってるような気さえしちゃうんだよね。以前から残酷な漫画とか映画とか小説とかっていうのは数限りなくあったと思うんですけれども、でも表面に出てきているというのはあると思いますね。いや僕は誤解ないように、それを規制した方がいいとか言ってるわけではもちろんないんですよ、ね、表現の一つとしてそういうのは もちろん昔からあるし今もあってしかるべきだとは思うんだけど、何でしょう、それをこう みんなの前で見てしまう感覚っていうのが僕ちょっと理解できなかったんですよ。それはね、バスの中でやっぱりお化粧をしてしまうとか、バスの中でパンを食べちゃうとか、その辺に近いのかもしれませんね、感覚的にはね。という違和感でした、うん、はい、コマーシャルタイムです。合言葉は聞かせられないラジオ。何聞かせられないラジオ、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 聞かせられない、聞かせられないラジオ、聞かせラジオ、ええ
何言ってんのよ。この番組はいろんな地域でいろんな時間軸で放送されてるんだから、今まさに明けましておめでたい人もいっぱいいるのよ。自分の感覚だけで物事を考えてたら痛い目に遭うわよ。主に私にトゲのついたハンマーで思いっきりね。よし、なんか燃えてきた。今年最初のハンマー&船虫いっちゃうか。じゃあ私が来るまで永遠の名曲聴いといて。キカラジさんのバラード。今ですね、戸田先生からツイッターが流れてきまして、先ほどあの話題に出しましたアジン、はいね、今人気のコミックですけれども3巻まで出てますが、作者の桜井賀門先生がですね、なんと戸田先生のお友達の息子さんだということですね。おお、はあ、びっくりしちゃいますね。うん、世間は狭いというかなんというか、しかしあの漫画家さんのお子さんが漫画家さんとして活躍してらっしゃるっていうね、やっぱり小さい頃からそういう環境にあると、まあ、そういう、ね、道に進むって方もたくさんいらっしゃるんでしょうね。ねえ、はい、さてそろそろお別れの時間が近づいてきましたが、実はですね、今日私あの喋ろうと思ってて喋る時間がなくなってしまったんですが、誰もが知っているあの名作、鳥山明先生のドラゴンボールについて語ろうと思っていたのですよ。超有名作じゃございませんか。どれぐらい売れてるか知ってますか、ドラゴンボール。何巻まであるんですか。42巻までコミックス出てます。いろんなバージョンあるよね、確かね。そしてね、今ね、いろんなバージョンというか、まあ、愛蔵版と、うん、あのジャンプコミックスと2種類ですね。2種類ドラゴンボールについてはですね、うん、まあ、その他あの愛蔵版の画集とかね、いろいろ出てますけれどもね、42巻で、42巻で、さあどれぐらい
売れてると思いますか？まあ日本国内に限定しましょうか。日本国内、日本国内で、はい、勘で3億。林田さん、何？空気読んでもうちょっと低めに言ってください。あ、ごめんなさい。1億バカだな林田さん、もっと売れてるに決まってるじゃん。1億5000万部ですよ。高めでいっちゃいましたね。全く空気読んでない本当に林田さんは。1億5今カットしてて、1億5000も売れてるんですか。もう日本人の人口をね、うん、超えてますよ。そうだよね、3億ってね。いや42巻も出てるからなと思ってた、ね。でまあ、あの週刊少年ジャンプで1984年から1995年まで10年半にわたってね連載された作品ですね、うんうん、で42巻まであるんですけど、あれ読んだことないんですか林田さん。え、なん、どれですか？ドラゴンボール。アニメ化もされたこの有名な、僕鳥山明さんのファンですよ。で読んだことあるんですか？ないの。かないんだよ。だからこの連載時代僕本当に漫画読んでないんだよ。ドラゴンボールを読んでないあなたは、皆さんは幸せ者だと思いますね。よくね、見ていただいた。これからこんな面白い作品を読むことができるんだもの。実はワンピースも読んだことないんだよね林田さん。何やってんすか。日本人としていけませんか。いや幸せ者です。あ、そうですか、これからあんな面白いものを読めるだなんて、っていうね、はい、来週はですね、はい、このカットにグッときたシリーズではありますが、もう前もって申し上げます、ドラゴンボールについて語りたいと思います。ということはドラゴンボールの中で自分自身がグッときたカットがある終わりの方はそれについてメッセージを寄せていただけると、ね、ぜひお寄せいただきたいですね、うん、で村山がどのカットを、ね、選ぶのかというのもちょっと予測してみると面白いです。難しい。42巻42巻の中で当たったら神じゃないですか。お別れの時間になりました、はい、お相手は林田しげかずと村山仁志でした。それでは皆様、また毎週。戸田先生からツイートがありまして、お友達は漫画家じゃなくて電気工事の おっちゃんの人だそうです。あ、そうですか、はい、電気工事関係で息子さんが漫画の世界にお住みになったってことね。電気工事店のおっちゃんですと。まあ、戸田先生はですね、やっぱり DIY 関係に造形の深い方ですから、電気工事店のおじさまもきっとお友達なんでしょうね。ドラゴンボール、あ、まあいいや、 あんまり語ると良くない、良くない、よし、次回隠そう、隠そうっと、はい、面白いですよやっぱりね。はい、いただいております。じゃあ作品からいきましょうか。はい、参りましょう。まずはこちら、草戸さんの作品です。 3DCG 作品ですね。あら、可愛らしい。僕が 3DCG で何かいいソフト知りませんかって言ってるのを受けてお書きになったんでしょうか、覚えてますか。はい、青い蝶が書きたいからっていう、皆さんご存知ありませんかって言っていくつかご紹介いただきましたけどね。そう、ねえ、草戸さんの透明感あふれる CG カーグラフィックでございますけどね。まあ、あえて否定はしませんけど、否定しないの。3D の D は何ですか。 D？ うん、銅像って感じでしょうかね。あ、3つの銅像のカーグラフィックですか。そうです。あ、はい、そうなんだ。3つ銅像、うん、3つ銅像っていうね、3つ銅像、1つ銅像ではちょっと耳ちいんで、3つ銅像、おまんじゅうかなんか食べさせそうな雰囲気です ね、3つ銅像、まあ、団子3兄弟っていうぐらいですからね。あ、団子3兄弟3つ銅像の 3D でございますね、うん、はい、はい、分かりました。そんな感じでいきたいと思います。ありがとうございます。草戸さん、さすがでございます。素晴らしい、ありがとうございます。そしておやすみラジタン、あ、パパラジタンからですね。パパラジタンなんかタッチが今回違いますね。なんか以前にお書きになったものだそうです。3月に帰省した際の落書きが出てきましたので、はい、やっとスキャン、
夜中に B7 サイズのメモ帳に筆ペンで書いたものですっていうね。 B7 っていうのは B5 の半分の半分ってことですか。結構ちっちゃい、ね、いや B5 の半分の半分ってことはないんじゃないですか。一つ数字が増えると何パーセントちっちゃくなんだっけ。半分じゃないと思うんだけどな。 B5 ってほら B4 の半分だから。ああそうかそうだね、うんうん、B4 の半分が B5 か。そうだそうだ、うん、ってことは B5 の半分の半分か、うんうん、じゃないですかね。ほう、スマホぐらいの大きさですかね。そう、もうちょっと大きいのかな。ねえ、へえ、かなという気がしますね。ああなるほど。筆ペンで書いたかと思うと、筆ペンのじゃ あのペンの先っちょの方で書いてるんですねこれね。ん、どういうことですか。筆ペンの先っちょ以外で書けるところあるんですか。いや、あのグニョッとしないで、ああ、太めに書かずにってことで、ね、そうそうそう、先でスルスルっていうことですね。スルスル。ああなるほどなるほど。で次です、ネムネムラジタン。あら可愛らしい、これ可愛いよね。布団の上での筆ペン一発書きなんで荒いですが、これ妙に気に入ってます。眠れないの。深いですねこれね。これはもう絵師の方々が、これは俺が色を塗ってやるぞと言わんばかりの、もう今はいはいはい手が上がりましたよ。これは可愛いよね。でもやっぱあれですね、この上から見下ろしている、こう大人から子供を見た視点ですよね、この角度っていうのはね。なるほど。それがまたね、このグッとくるポイントだと思いますね。僕ね、これね、あの目こすってるでしょう、うん、で体の立ち方がもう本当に一発書きってあるんだけど、お腹のあたりがスッと出てるでしょう、うん、でこう立ってる感じが、本当に子供こんな感じで立つじゃないですか、うん、眠い時って、うんうん、眠いのっていう時にシャキッと立たないでしょ、うん、こうぐずって立った感じがもうリアルでお上手ね。やっぱうまいな西村さん、うまいな。やっぱでも林田さんも同じ筆ペンとメモ帳を使えば書けますよ。いや僕 B7 持ってないからねB7 をね、 B7 がいるもん、持ってればね、僕に B7 くれればね、 B7 と西村さんと同じ筆ペンがあればね、うん、これ書けるんじゃないかな。100均って言わしたね、100均でね、西村さんね、同じ100均があればいいんですけどね、長崎にね。ないかもしれないね。まだまだ行くたんび探すんですけどね、西村さんと同じの見つからないんだな。見つからないんだ。あればね、あればもう木からチタンでもメームさん的な絵柄でも何でも書けると思いますけどね書ける書ける。これはね本当上手よ。もう本当にやっぱりアニメーターの方って本当うまいね。こういう瞬間的な絵を描きになるのやっぱプロですね。素晴らしいですね。素晴らしい。本当これ下巻いた。美しいです。ぐるぐるに巻きましたか下。下巻きすぎてね、もう飛び上がるかっていうぐらいベルメぐらい巻きましたですよ。これはちょっと江戸っ子もびっくりですよ。江戸っ子もびっくりより巻き下になりました。ありがとうございます。ありがとうございます。はい、大体以上でございますか。3作品でございます。はい。はい。ちょうど6時でございますよ。ね。なんか俺になった、西川先生が俺になったってこう言ってますけど、何でしょうかね、俺になったっていうのはね。色を塗る役割ですか、順番になってるんですか。どうなんでしょうかね。そんなことない。もうちょっと下の方を読むと分かるのかな。タイムラインをね追っかけてなかったんで。かわいいよね。うん、CG 右下、あの戸田先生のさっきの電気工事店のおじさんは堀江美津子ファンクラブ関係の友人だそうです。そうですか。ミッチーのファンクラブ、ああいかんいかん、ツイッター読みふけてしまう。よいしょ。はい、そうだよね、小さな紙にお書きになってるってもすごいですよね。なかなか小さい紙で書くって難しいですもんね。まああのやっぱでもなんかこう一つのなんか制限が与えられることで絵に密度感が増したり何かあるんでしょうね、やっぱりね。うん、だけど小さい紙に書くっていうことは細い線をコントロールしなきゃいけないからとても難しいと思います。大きいのも逆に難しいけどね。前ね、あのグラビアアイドルの写真家の方に話をね、はい、伺ったことがあったんですけれども、あの伸び伸びしたポーズよりもこの小さいこう画角というかマスの中にギュッと収まるようなポーズを無理やり撮らせた方がグッとくると。こんな感じ。もうやんなくていいです。さあだう。
閉じこもってるだけ。僕ちっちゃくなるの有名ですよ。本当に体がコンパクトになるという折りたたみ。ほらだってほらこの子ね、まあ、アタッシェケースに入れそうですね。そうですよ、僕はそれぐらいのコンパクトさを持った男ですよ。こうなんか現代社会に適応してるかもしれませんね。本当にもう運んでいってほしいぐらいで運びたい人募集中です、はい、僕をスーツケースの中でそのまんま海外まで連れてってくれるさる方いらっしゃいませんよね。貨物室入れられるとな、寒そうだしな。なんか0度以下だそうですね。なんかね空調がね効いてないからね、空気も薄そうだしな。でなんかあの向こうの空港に着いた途端にこうワンワン吠えられそうですね。あ、警察犬にね、こう来ますわね、うん、空港犬にね。そうだね、よくアニメの世界ではねトイストーリーもそうだったかな、ああいう貨物室ってよく描かれますけどもね、現実は厳しいんでしょうな。実際はですね、あのもう雲の上飛びますからね、0度以下になっちゃうんですよね、貨物室の中っていうのはね。でも行かない方がいいですよ、歯医者さん。そっか、いくらコンパクトになるとはいえな、うん、8時間10時間は耐えられないもんな。手もみ回路いっぱい持って乗った方がいいですよ、乗るときは。折りたたまれた状態で。そうですね、厳しいな。手もみ回路も8時間タイプじゃなくて24時間タイプとかも長いやつ持ってかないと、海外行くときはね。そうか、もう入ってたら張り替えることできないもんね。低温やけどになるかもしれんね。低温やけどとの戦いでしょうね、海外旅行はね。そうか、そこまでして行きたくねえな。どうでもいい話になってますけどね。何度も言いますけれども、先週と今週と2週撮りをしましたので、来週再来週のキカラジがお休みとなります。はい、はい、ということですから、もう2013年は今回の配信が配信としては最後ということになります。そうですね、アーカイブは毎週ごとにずっとすることになってはいますが、次はいつかな、1月の年明けですよ、7日、1月の7日ですね。はい、1月の7日明けましておめでたくなってから、明けましておめでたくなってからね、皆様とはお会いするということになりますね。うん、よよよよよ、2014年なんですな。ねえ、早いな。ということで皆さん本当にあの良いお年をお迎えになってください。お迎えになってください。お体お気をつけて。はい、なんか気の利いた言葉も浮かびませんがね、また来年元気にお会いしましょう。あ、お参りしましょう。お参りしましょう。お見舞いするんですか。はい、それでは皆様、ラタマイネン、ラタマイネン。